情報は集めている。でもなぜか動けていない。調べれば調べるほど選択肢が増えていく。そんな状態が続いていませんか？選択肢を増やし続けた。でも動けていなかった。選択肢がなくなって動くしかなくなりました。こんにちは、ブルーカーブです。以前、次を決めずに会社を辞めた話をしました。今回はなぜあの時動けたのか、その裏側について話そうと思います。選択肢を広げることはある程度は正しいなと思っています。可能性は多い方がいい。それ自体は間違いじゃないと思います。でも行動できていないとき、その選択肢の広さが足かせになっていました。まだ別の道があるかもしれないと思っている間は、どこにも踏み出せない。動かない間はうまくいくかもしれないという可能性もまだ残ったままです。動いた瞬間、その可能性は消えて、結果と向き合うことになります。だから動かない方が楽なんです。意志が弱いからじゃない。覚悟が足りないからじゃない。選択肢を持っておくことで安心しようとしているだけなのかもしれないです。もう少し情報があれば決められると思いながらまた検索する。でもそれは結局のところ可能性を手放せていないだけだと思います。行動できないとき必要だったのは選択肢を増やすことではありませんでした。逆に可能性を一つずつ潰していくことでした。仕事を辞めようかと悩んでいた頃、ずっと何かのきっかけを待っていたような気がします。部署移動できるかもしれない。転職できるかもしれない。静かな退職という手もあるな。このまま続ければモチベーションが戻るかもしれない。それに対して一つずつ向き合っていきました。移動しても転職しても環境が変わるだけで数年後にはまた同じポイントに戻ってくると思いました。静かな退職は問いを先送りにするだけ。モチベーションが戻るのを待つのはそれまでずっと我慢し続けることになる。短期的には解決できても長期的には同じ問いに戻ってくる。そう気づいて一つずつ手放していきました。英語でも同じようなことがありました。学生の頃からずっと勉強を続けてきました。社会人になってからもオンライン英会話、英語コーチングと思いつく限りは試しました。結果としてスコア上がりました。でも思っていた形で英語が喋れるようにはなりませんでした。最終手段として留学というのが選択肢に上がっていきました。留学に行けば変われるかもしれない。その可能性がまだ残っていると感じました。実際に留学に行き、留学先でもオンライン英会話を続けました。それでも思ったようには変わりませんでした。そこまでやってようやく気づきました。英語を伸ばそうとすること自体が自分には合っていなかったんだと。そこで初めて諦めがつきました。諦めきれない部分は諦めきれるまでやる。それしかなかったように思います。英語に関して可能性を潰していった先に留学があったように、仕事でも選択肢を潰していった結果、次を決めずに辞めるが最後に残りました。自分の場合はそこまでやらないと納得ができませんでした。人にこうした方がいいよ、こうすればいいと言われてもなかなか動けなかった。でも今はそれで良かったと思っています。人の言葉で動いてうまくいかなかった時、あの人のせいでと思いたくなってしまうっていうのはしょうがないと思います。ただ自分で限界まで当たって分かったことというのはぶれない。そう強く感じています。今もどこかで別の可能性があるかもしれないと思っている自分がいます。だから今は無理に動こうとは思っていません。まずその
残している可能性と向き合うことから始めています。漠然とした不安が続いているとき、それは意思の問題ではないかもしれません。まだ手放せていない可能性が残っているだけかもしれません。会社を辞めるとき、最後に必要だったのは勇気でした。でも最初から勇気があったわけではなかったです。可能性を一つずつ潰していった結果、これしかないという状態になって、その時初めて勇気を使う場面が来ただけでした。勇気が先にあるんじゃない。向き合い続けた先に勇気は来る。その勇気をどう出したかはまた別の動画でお話ししたいなと思います。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございました。